ダストペンです。火を見ながら溶岩セットを運びます。とにかく寝てたものを立てて、乾かしたい。で、近くに運んで、次回もっと能率よく燃やしていきたいと思います。いいよ、そこ入れていいよ、まだ。あ、いや、そっちでまだ。ここに、この木のところに、先に運んだらならだけど、木のところに立てかければいい。おい、中途半端な手前に置かんようによ。これ次じゃいかないんだもん。いや、竹の中に入れるんだ。グッと入れてよ。でもこれじゃいかない。で、今の違うところに置いたな。いや。どうかな。まあいいわ。ね、その太い木のところに置いていいんだな。いいよ。
使ってるからね。ありがとう。よいしょ。よいしょ。これで切ってやると思うよ。はい。木の中にこっちだ。母ちゃん、はいよ。嫌だ。後ろか、ちょっと待って。運んでください。もうさっさと終わりしたいから。もう僕虫が嫌だ。わかる。だからこっちに運んでるみたいな機械じゃもう無理だから。虫が増えちゃって。すぐ手伝いに行くから。出したペンを助けに行こう。ありがとう。あっちの芯の方もね、ちょっと焼き進めないと。どこで？そう、鉄が埋まっとるんだよ。これが乾いて、取れた。いいよ、運んどくよ。これをな、今日まで抜けなかったんですよ。よしよし。燃やして。こっちからはみ出て、はみ出してない？うん。めっちゃ、伸びてないっていう作業が。ここに重ねるとね、あっちへごめん。
ないとあのまんまでもう無理。もう時間運ぶの嫌だもんお母さん。あっちゃん呼んだ？どんどん運んで。呼んでないよ。呼んでないよ。そこに。ジャックペンが積むところがなくなってきたから今移動してんの。そうすればここまた置けるでしょ。気をつけてね。
なくなってきたところ。とても重いから。ありがとね。お母ちゃん、はあ、闇のやつ用意してみたよ。何？闇のやつ用あり意してみた。がとう、軽いやつ。ありがとう。から持って。お母ちゃん、はい。台の方行っていい？はい。まだあるな。まだあるな。
お母ちゃん、はい。軽い層が出てきたよ。何？まだ元気。
運ぶよ。もうこれ空気入れたらすぐ立ち行くから。まだ元気、まだ元気。もう来た。もう来た。ふんばり。
畜した竹のところ、駆逐した竹のところ、それ前あ竹？なんてせてねとかいなこつけるハイレリリースしたら来た見えてるかおい、キジが合いの手したぞ。いや、キジが合いの手したよって。キジがね、お母さんな、ああいうのってしてくれる。もっと、急に、何？気持ち悪い。唇考えていたね心に心が風に吹かれてそれされるようにはい。歌詞知らない。ラストペン他の曲嫌だ。じゃあそれでいいよ。Bounce to me, bounce to me, bounce to me, bounce.
バウンドはしてない。乗らしてくださいと。で、お手もてて、口も使って、背筋も使って、最高。で、今終わったんだけど、ちょっと撮り方の問題で最後お母ちゃんが運んでるとこ見れなかったんだよね、多分。まあ、うまく撮れてるかどうかわかんないけど、ちょっと元置いてあったとこ行ってみますか。はい、勝手に行ってきて。元あったところがあそこ。まあ、あそこっつってもどこかわかんないと思うんだけど、もうちょっと近く行けば跡があると思うから、ちょっと見てみよう。わかんねえな。ここだね。ここの、ちょっと湿ってるところがあると思うんだけど、ここに置いてあった。もうね、多分、何百かは言ってんじゃないかなっていう。まあ、ものすごい数が置いてあったんだけど、もうね、それを、ほとんどお母ちゃんが運んだ。僕は、一枚一枚運んでただけだから、ほとんどお母ちゃんが運んだ。で、わかった。で、次、今度は、今回はこの、なんだっけ。お母さんが待った？そうそう。それを運び終わったから、